上空から見た都の城盆地。都の城盆地は、宮崎県都城市を中心とした、南北約40キロメートル、東西約15キロメートルの大円形領域に広がる盆地である。北東部は、諸上が丘陵、南東部は、ワニズカ山地、西部は、港湾山地及び霧島山に囲まれている。宮崎県都城市、三又町、高原町、 鹿児島県宗市にまたがる。盆地内で東岳川、沖水川、庄内川などが大淀川に合流し北端から流出する。内陸性気候で昼夜の温度差が大きいため切りの発生することが多い。南東部では茶の栽培が盛んである。北西部は白秋に堆積した四万十層群北帯の上にシラスが積み重なっている。 南東部は古代三季に堆積した四万土層群南帯と呼ばれる地層を基盤とし、ワニツカ山地から流出する河川が、線状地や河子団丘を形成している。中央部は、都の上層と呼ばれる固定堆積物地層の上に、シラスやシラスを起源とする団丘堆積物が積み重なっている。約200万年前から続く、九州山地からワニツカ山地が分離する。 地殻変動によって、両者の間に湖あるいは入り江が形成され、更新よ以降に、周辺地域で相次いだ大規模火山噴火の噴出物によって、次第に埋められていった。当初は、南側の標高が低かったため川は南へと流れ、渋士湾に注いでいた。約11万年前のアトカサイリあるいは、約2万5000年前のイリトカサイリによって、南側の標高が、 高まり湖となったが、その北端部を大淀川に侵食されて排水され、後に残ったものが、都の常文地である。ありがとうございます。